よし。チョコレートファクトリーの秘密、解き明かそうじゃないか。甘い匂いがたまらないですね。チョコ食べたいですね。ついてきてるんだな、君。ほい、ということで、今回もやっていきたいと思います。ってことで、次に、次に受けようと思うのが、この、未来を予知するチョコレート。けど、学園長から YSP クラブにある学園七不思議にまつわる重要な任務があるという話を聞きに行ってみよう。依頼人の元に行ってクエストを引き受けよう。ってことやけん、とりあえず、学園長室。あれ？学園長室マークなかったことない？もうほんと、思いっきりあるやん、マーク。チャオ。え？チャオ。どうも。諸君。YSP クラブ、君たちにまた重要な任務を頼みたいのだ。フォーチュンビターブラックという学園で大人気のチョコを知っておるか？全然知らない。エマが欲しがっているのだが、どうも怪しくて不安なのだ。そのチョコは学園七不思議の一つ、未来を予知するチョコレートでな。チョコの中に占いが入っていて、それが百発百中で当たると評判らしい。百発百中すごすぎ。当たりすぎるのが気になっていてな。危険ならばエマに渡すわけにはいかん。おほん。そこで君たちに調査してほしいのだ。その占いチョコの正体を。未来を予知するチョコレート。フォーチュンビターブラックという学園で大人気のチョコ。そのチョコの中には占いが入っていて、百発百中で当たるらしい。占いチョコの正体を調査しよう。着こなし制服爽やかモテルーズ。オッケー、調査開始。うん。引き受けてくれるか。フォーチュンビターブラックは学園の商業エリアで売っておる。頼んだぞ。チョコレートファクトリーという店にまずは行ってみるのだ。クエスト、未来を予知するチョコレート発生。調査を開始しよう。フォーチュンビターブラックね。じゃあこのクエストを本当に当たるのかな。ナビしましょう。百発百中っていうのが怪しいよね。フォーチュンクッキーみたいな感じってことよね。これはもしや、と人生最大のチャンスなのでは。何？それを買うつもり？買うつもりですか？占いといえば恋占い。好きな人と結ばれるとか。急の予感とか。なんだかまたしても暴走しておるな。どこだ？今更なんだけど、なんでこの人人気があるのかしら。そういう面が七不思議だね。一切知られなかったということなのではないの。こんにちは、どうも。商業エリアとは一体どこですか？逆の方角かな。どうも、あっすあっす。ね、みんな傘差してないよね。どういうこと？あ、カツアゲ。違う違う、アイテム取ってる場合じゃないよ。助けましょう。もうね、学校の生徒ごときじゃ。弱すぎて弱すぎて話にならない。もうやっつけたよ。何も言わずに去っていくのか。え、商業エリア。お、ヒーローごっこしよる。イェイ。うー、二人ともだね。キャッキャッ。イェイ。おりゃ。ほっこかみだ。イェイ。解消でしたね。ありがとう。これは回復なんかな？ハートマーク。どこ？こっちではないね。こっちの方か。てか、アイテム落ちすぎよね。びっくりするぐらい落ちとるよね。こんにちは。どうもどうも。ん？お、なんか、クエストここにもある。それもついでに受けとくか。あ、どうも。お。なんだお前、俺の生徒カードが欲しいだと？なら俺に出す条件をクリアすることだな。クリアできてない。なんだ、いらないのか。欲しくなったらまた行ってくれ。いろんなところに、まあ、商業エリアけん当たり前か。もぐもぐバーガー。ちょっと後から話しかけるね。なんだっけ、この美味しいって噂の新作。わかった。ここがチョコレートファクトリー。かわいい。あ、時計の時やって前見たよ。ここあれやん。エマちゃんと食事したところの近くやね。あら、勤務会に来たの？フォーチュンビターブラック。残念だけどもう売り切れちゃって、店も閉まっちゃったみたいだよ。え、マジで。本当に占いが当たるのかって。さあね。
チョコ買いた人たちに当たったかどうか聞いてみたら？もう、話を聞きに行かねばだね。どうも。ちょっと、また生徒カードが欲しいのかい？今度は難しい条件をつけるよ。あ、同じ人にもらったらレベルが上がるってこと？レベルっていうか、なんかグッド1みたいなの。そういうこと？条件、できてないよ。俺のカードいらないのかい？それじゃあまた今度にしようか。じゃあ最初にもらうのは全部1ってことなんやね。うんうん。じゃあ君のも、同時に受けることはできんのかな？やめとこ。これがトイレの花子さんや。なるほど。ちょっと、覚えておこう。もぐもぐバーガーのところと。で、話を聞かないといけないのがこの辺にあるね。ラーメン店があるね。人気の高級レストランだよ。どうも。フォーチュンビターブラック、あなたも占いが目当てなの？そうね。私あのチョコで恋占いしたことあるわ。食べると中に変なポエムの紙が入ってて。ああ、きらめく王子が舞い降りて、息ができないほど苦しい、ビタンビタン。身分違いの恋、ときめく、って思ったんだけど、どうかしら。何か視線を感じたと思ったら、上から恋が落ちてきたのよ。ビタンビタンね。恋が舞い降りて、ビタンビタンしてたのよ。こんな未来を当てるなんて、逆にすごい占いだと思うわ。いい感じのお店じゃない。ねえ、腹いっぱいになるまでこんなとこで肉を食ってみたい。なんかそういう状況を作り出しようんじゃないかと思ってしまうけど、途中からレストラン関係なくなってるよね。あれ、譲れない戦い。大スーパー買うとこ。また犬と猫か。いつ見てもでっかい。みんなで買い物してパーティーでもする？なんだって？分かってないな君。君とは戦わなくちゃいけないみたいだな。くっ、やんちゃな生徒よりインテリな生徒の方がレベルが高いってどういうことだよ。どういうことなんだよ。ちなみにふぶきちゃんは前回から武器をね強くした。ちょいちょいさ、何報酬としてもらいよるなんか読み物みたいなやつ、あれはもうもらった時点でクラフトのところに物が増えよるみたいやね。この辺に。あんな上に。そこにはどい、あ、階段があった。どうも、君。君、何か用があるのですか？私の生徒カードをもらいたい？いいでしょう。この条件をクリアしたら、私のカードを渡しますよ。はーい、クリア済み。110万人を渡した。はい。確かに条件を満たしてますね。私の生徒カードを渡しましょう。アクアバテイの生徒カードをもらった。求人ボードにセットしよう。求人ボード。で、君は？どんな感じの子かもちょっとよくわからない。あ、何人かね、移動させたいん。映画部に。ちょっと待って、とりあえずどんな感じの子か見させて。テニス部ゼロになってしまってん。学力大学、芸術が高い。なんか芸術系の子ばっかじゃない？じゃあ全世界名分ちょっと入ってもらおう。芸術関係あるか知らんけど。はい、オッケー。じゃあちょっとお話を聞きに。うん、聞いて、やっと買えたんだ、フォーチュンビターブラック。このチョコの占いすごいよ。本当に当たっちゃったの。裏側には白い羽が舞い散り、何時羽と共に踊るって書いてあって。破り捨てたはずのテストが、いきなり空から降ってきたの。羽じゃなくて紙だけど、予言通りのことが起きたわけ。ダメ？でも、いいことじゃなかったから、当たってほしくなかったかも。トン！なんか、変なことばっかりなんやね。あ、こっちからも降りれる。早く乗りたいぜ！乗りたいなぁ、ワイニー！どこだ、どこだ。正しくは学校が淡い、だろ。学校側に乗らねえんだから、お前は関係ないだろう。お、キュウミ先輩も乗りたいなぁ、ワイニー、乗りたい？悪いな。ゴリラと一緒の操縦室フィットネスクラブワイザップやって。ライザップや。お前と乗る。あ！フォーチュンビターブラック？それなら俺買ったことあるよ。女の子かと思ったら男の子だった。なんか一個一個の張り紙がすごい凝っとるね。ムキムキの、なんか腹筋が割れた女の人とか映っとる。チョコの中に占いの紙が入ってて、変なポエムが書いてあったんだ。なんち、キュムの玉手箱を開きて、想像を絶するパーンって。そう！そしたらお昼に弁当が空っぽになってて、でも机の中にパンが入ってたんだ。キュムの玉手箱が空の弁当で、
パーンはそのままパン。あ、がどんなポエムな。やっぱりあのチョコの占いは絶対に当たるんだと思う。うわー、やっぱ占い当たりすぎじゃん。こう狙い店に突撃だぜ。恋愛は全然関係なさげやね。よーし、チョコファクに突撃するぜ。上がる。チョコファクとかいう略し方ないよね。そのチョコファクは、もう一度チョコファクを調べてみよう。こっちの通りか。あ、ほらほら、ここね、食事に来とったとこや。チョコファク、あ、あの女の子がおらんくなっとる。よし、チョコレートファクトリーの秘密、解き明かそうじゃないか。甘い匂いがたまらないですね。チョコ食べたいですね。ついてきてるんだね、君。ネタは上がってんだ。あとは逮捕するだけだぜ。なんで？まだそんなに証拠ないから。キョンキョンキョンシー、かわいい。音量？キョンキョン、めっちゃかわいいけど、こいつもチョコ狙ってんのか？でも、なんだか店のことを守っているみたいな。やるしかないね。とにかく邪魔はさせない。やっぱなんか秘密があるってことなんよね。音量が関係している秘密とは一体何なのだろうか。やるじゃん、やったね。ありがとう。びっくりした、おらんくなったと思った。君がいる。ナインテイ。待って、私それ拾っとく。なんかドクロマークみたいなの拾った。別に誰、何、可愛くない。ムキムキキョンシ、ムキムキにならないでください。ちょっと待って、私も変身。やめてよ、今変身してるんだから。変身中に攻撃しちゃダメとか戦隊もののお決まりやろ。はい、来た、剣豪ベニマルーン。いきなりのやめてくれる。怖い。恐ろしい。待って、これ拾っとこう。宝石キョンシー、やった、キョンシーゲット。いいね。あ、ちなみにね、あの、ふぶきちゃんに、呼び出しメダルのやつさ、セットしたの、でっかい方のクロックにした。ちっちゃいクロックと、でっかいクロックあったんやけど、でっかい方のクロックにしてをセットするの。一応、相棒はちっちゃい方っぽいけどね。え、でも結局あれって、同一やろ、キャラ、違うの。赤き一戦。あっという間にやっつけれそう。イエーイ。え、今回一回も、ポーズしてない。変身が見れてよかった。ありがとう。ファンですか？ふぅ。なあ、なんでお前ら邪魔してきたんだ？キャーン。どうした？古本、古本。実に粉っぽい。あ、まさか、マタロウくん、名探偵、粉っぽいモードに？フォーチュンビターブラックの占いは、本当に未来を予知していた。キョンシーたちが見よったんやない。バウワーやっぱ。占いの結果にはある共通点がある。それは、必ず占いを見た直後の未来で、誰かのいたずらみたいな内容なんだ。そして音量だったら、姿を隠していたずらできる。つまり、キョンシーが裏で操って、無理やり占いを当てていたんだ。おいおい。そんなまさか。そのまさかやね。何？まさか、図星ということか。キョーン。なんかそれっぽい感じにしたってことやんね。はいですね。なるほどですね。あ、わかるのか、もも。そうですね。店長さん、店の人気がなくなるのが怖くて、ヒット商品を作りたかったみたいですね。キョンシーはチョコをくれた恩返しに手伝ってたってことですね。店長さんは普通の人間なんやね。そういう事情だったんだね。でもさ。だが、いくら理由があっても、それは悪徳商法だからね。キュン！はい。ま、でもみんな楽しんどったんじゃない？もうやめようって店長さんに頼むって言ってるですね。キョンシーも昔の店長さんのチョコの味が好きだったんですね。今は違うの？味が変わった？それじゃあ俺には味見させてって頼んで。それ、タラで食べる気だよね。買ってあげろよ。何？あ、キョンシー。でかい方かな。Y メダル、未来を予知するチョコレートを手に入れた。あ、でも描かれてるのはここの普通の可愛い子たちやね。道を拾ったのもキョンシーやったけど。あ、エマじゃん。
買いに来た。占いチョコのこと調べてくれてるってパパに聞いて、探してたんです。キョンシーたちは見えてるのかい？避けたけど。私やっぱりチョコは、その手作りにしようかなと。え？何今バレンタインなの？すげえな。今もチョコ職人だったのか。いやいや。職人ってわけじゃないから。まったく鈍いわね。はい。だから、ジンペイさん、楽しみにしててくださいね。はは。おー、サンキュー。キュン！楽しそうだね、キョンシーたち。クエスト、未来を予知するチョコレート、バッチリ解決。お、着こなし制服、爽やかモテルーズ。ゲット。ふぅ。ふい、ということで、じゃあ今回は、この辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。なんか妖怪ウォッチの時みたいにさ、天気によって起こるクエスト、起こらんクエストがあったりとかもするんかな。今んとこなさそうやけどね。